こんばんは。あ、トークバック切ってないや。ちょっと待って。久しぶりに自分の声を聞きながらするゲームをしたいので、違う、寝たいんだ。これをね、録画して後で見るのに YouTube が最適。YouTube なんだと思ってんだ。ちょっと待ってね。ゲームソフト入れ替えなきゃいけないんだった。よいしょ。コーヒートークをさ、最後までやろうと思って、配信の外でやって、ちょっと待って。トークバックが返ってくる。一回切るか、音声。よいしょ。ゲームソフトがなくて積むっていう状態になったんですけど。寝るか。あった。ゲームソフトが見つからなくて絶望するっていうね、小学生以来連綿とやるミス。あれ何なんだろうな。手に持ったものを忘れるっていうやつさ、多分あれなんですよね。よっこいしょ。治んないから、システムの方を変えて、システム必ず毎回置く。決めた場所に置くっていうのをやっていかなきゃいけないんですね。喋ってるの。ナンプレやりてえな。新世界もやりてえけど、新世界は自分でやらなきゃいけないんだったな。そうでございました。よっこいしょ。8時間ぐらいで終わるっていうから、明日あたりかなんか、ちょっと今ね、非常に、スッと落ち込みやすいな。はい。時間だな、時間。何もかも時間。はい、これか？あ、なるほど。なんで始まんないのかと思ったら、コントローラー片方しか認識にしてないから A ボタンが B ボタンなんだな。なんのこっちゃ。はい。これだよ。はい。ほい。はい。よろしくお願いします。でも本当に新世界やってみたいな。海の底。海の底最近行ったな。あれは、180秒深海の中にいられるやつか。あれは確か、海の中で海の生き物を、全種類集めると、普通のエンディングじゃないエンディングが見られるみたいな都市伝説みたいな感じのがまことしやかに囁かれてましたけど。なんだ、そうか、隠し事見てたからまたちょっと、センチメンタルグラフィティしてんのか。グラフィティか。グラフィティだっけ。なんだかんだ僕はセンチメンタルグラフィティ好きなんですよね。はい、ということで、一度やった戦闘、後半でポカミスして、生徒を死なせてしまい、そしてそのまま親父が面クリアして典型を使えないまま今に至るみたいな、今に至っちゃダメだ。典型を使えないまま面クリアしそうになったため、リセットボタンを押してなかったことにしたというところから始まりました。もう始めても大丈夫だったっけ？アップ配置。何が変えたかったかっていうと、ドゥドゥを正面にして、で、確かに馬は脇から行った方がいいかもしれんな。うん。真ん中行ってもろて、もう一人足が速い人が、先生を
右に連れてこうかなって感じだったかな。で、そうだな。アッシュくんは、もう直で物取りに行ってもらおうかな、これ。宝箱あるんで。こんなかな。親父は、親父。でもな、親父な。はい、行きましょうか。親父、健やかにいてくれ。勝利条件、敵の全滅。敗北条件、ベレス、ディミトリ、ジェラルト、いずれかの敗走。はーい。よろしくお願いします。センチメンタルグラフィティのさ、ゴリゴリの実写背景嫌いじゃねえんだよな。何の話よ。切り込むか。懐かしのゲームやりたくなってきちゃったな。強いな。ナイス。ノーダメージがうまい。ガハハハハ。はい、じゃあ殴りましょうか。今のうちに。すごい殴れる。すごい殴れる。すごい殴れる。いっか、これくらいにしとこう。いや、めっちゃ殴ったな。面白い。で、ハッピー。どうしようか、右行く？回復一人ぐらい欲しいけど、確か先生と、ディミトリは、なんか、祈りと女神で勝手に回復するんだっけ？はい。まあそんな感じでもよろしいんじゃないでしょうかね。はい、待機。で、こっちは、こっち行ってもろて。はい。こっち行ってもろて。攻撃。鋼？入りますね。いいですね。ナイス。いいね。待機してもろて。はい、出ます。計略する？せっかくだから。あんまりないんだったな、そういえば。はっ！まあ、後ろにメルセデスいるからいっか。いてててて。ナイス。なんだったっけ？デバフかかるんだったね。すっかり忘れて。いや、前回やったの何日前だったっけ？ダメージを与えた敵はマイナス6。力マイナス6って。お前。いけるわ。攻撃しとく？ドルガノ。ワンチャンやってやれなさそうなことはないんだけど。回復まっすぐの方にいないので、こっち回復か。アネットが回復できるっけ？アワーに見えるけど、アローなんだよな、ただ。ライブリザイア。はい。いけます。待機。回復しとこう。助かります。計略なんだったっけ？はい、頑張ります。宝箱取りに行こう。で、右手。どうしようかな。まっすぐ真ん中行っても良さそうな気はしてるんだよな、ハッピー。まあいいか。いや、アネット。まあバルタザールと二人いれば大丈夫なんだよな。どうしよっかな。左手は回復一応いるけど、真ん中も、アネット前。まあ真ん中いっとくか。おい。攻撃？デスが届くんだ。
あー、強っ。あー、強い。やっちゃうか。死にな。はい。死にません。2本だったよね、みんなゲージ。当たるね。マイナス6だね。来るね。ナイスー。え、それはすごい。こら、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 こら。あ、モニカだ。やっぱモニカエッチだよな。モニカが最高に、モニカだったっけ名前。モニカだ、モニカ。待て待て待て、こらこらこら。大気。これだけ飛べるのに、全然追いつけねえ。大気。なんだったっけここの宝箱。取ったことなかったっけ記憶がないんだよな。はーい。ここ行っちゃってるから魔法でいけるんじゃないか。とんでもない攻撃ファイヤー。あ、いけますわ。どこやっても余裕じゃないですかこれ。気のせいっすか。いいか。再移動できるわ。忘れた。再移動できるわ。30。ここだと一撃30行きましょう。うまい。うますぎる。強くなったみたい。守備上がるのありがたいな、普通に。あ、黒焦げの生徒が。ファイヤーで燃やしちゃったもんな。すまんな。今燃えたかもしれん。すまーん。大気。あれ何台だこれ。弓放題か。弓 D 以上。こっち側行ったメンツは弓 D 以上いなかった気がするな。いやー、進む進む。警戒態勢だったか。そうでしたね。ここか。魔法でやっちゃえそうだね。バルタザールの回復入れたいのと、手前で止めたいので、どうしようかな。いっか前行っちゃって。この一歩前に入れよう。あれ帰ってくるんだ。帰ってこない手だった。まあ、ぐるぐるしなかったわ、確かに。はい。どうしよっかな。攻撃。こっち壊しちゃう？まあ、いっか。壊しちゃうか。どうしよっかな。壊しちゃうのもありだな。バルタザールに殴ってもらうもありですね。訓練用の鉄のの、はい。ナイスー。課題。で、人事負傷してるところを、鋼のコテ、訓練用コテでもいいか。訓練用コテで殴ってもろて。ナイスー。で、ファイヤー入れれば、反撃で、いけるかな。感謝ー。ピどっちにしようかな。まあでもここで回復してもろて。だいぶしてもろて。ナイス。待機してもろて。こっち来てくれる。来ない。こら、こら、生徒、生徒。生きろ。こっち来てくれる。ありがとう、ありがとう。ナイスナイス。いいね親父さっきのターン何してたんだろうな。回復助かる。生きてくれ。じゃあ、ここのね、力の2人でやりましょうか。よいしょ。力の怪力だっつってたけど、完全に、
ベレス先生も完全に怪力の類なのではないかと私も考えております。計略なんだったっけ？やろっか。せっかくだから。はい、燃えろー。燃えろよ、燃えろよ。魔獣よ、燃えろ。いの子を立ち上げ。もういっか、ここで。はい、いいよ。久しぶりに割るか。なんだっけ、ダークメタル1個ぐらいもらえるんでしたっけ？おいでー。鉄ののいで。買った。はい。頼りになりすぎるオブザイヤー。レオンコテで殴ってもろて。入るなぁ。魔法入る？攻撃。デスも入るし、ドーラも入るな。でも反撃も返ってくるんだ。じゃあちょっと、バンシーだと2回攻撃になるんだ。そう。です。です入れてもろて。待機しても、親父が来ちゃうんだな、後ろから。親父来ますね。はい。33一撃で入るから、かつる。感謝。そうなんだよな。職業もうマスターしちゃってるから。とこ。へへへへ。ナイス。よいしょ。で、すいません。マッシュくん、ジャミルくんついてた。ジャミルくんじゃん。スリルついてた。忘れてた。はい。こっち来ちゃうのか。どっちでもいいっちゃどっちでもいいという説はありきりですが。はい。ここからやろうか、じゃあ。せっかくだから。で、やり投げまーす。ナイスー、ナイスー。いいねー。どこいてもろて。安全に攻撃して帰れるところがないが、回復しちゃえばいいか。それはあり。回復しましょう。で、やり投げまーす。ナイス。ナイス。ナイス。いいですね。いいですね。つったって何もできないんですけど。届かないもんね。回復しておこうか。回復ライブ。オッケー。燃えてる。先生もよう燃えとる。はい、で。ナイス。親父こらもしかして間に合わないんじゃないかした。まあ、いっか。回復しちゃった。そうだ。障壁回復するんでしたね。忘れてましたね。はい。宝箱お願いします。癒しの杖か。はい。了解しました。ここからは了解しましたと。計略いく。計略か。もう一回できんの？すげえな。キャッキャ。はい、こっちに計略すると精度燃えるか。計略。でも普通に殴っちゃえばいいか。はい、じゃあ、今までありがとうございました。お疲れ様でした。すみません。はい、待機してもろて。癒しの杖か、そっか。21、21、21、20、20。ドゥドゥだな。ドゥドゥに行ってもらおう。
力の応援で入れてたっけ？応援。あ、力の応援だ。イエイ。あれ ?2 本あ、いや、あと1本だ。よかった。そうか、親父が殴った後だったな。で、あそこに手斧で、あ、意外と21だな。意外と21か。なるほど。54だから27削らないとですね。はい。了解です。必殺がワンチャン出そう。そうですね。ナイスー。大気。回復、どうしようかな。イングリッドに一撃入れてもろて。入れてもろて。あれそれでも意外と足りないな。足りないです。21だったっけ？そうだな。鋼で。一冊18あるけど、まあまあまあ。ナイス。大気。で、普通に。手斧を入れてもらって、はい、サクッ、サクッと終わったな。助かった。あれお前そんなとこいたっけ？ダークメタル、はい、ありがとうございました。アネットでした。いい。だがルミエル村の剣と無関係とは思えねえ。先生邪魔だったのか。どかされちゃう。くそ。まさっさと戻んな。はーい。うざいんだよね、おっさん。いやー、モニカが一番エッチだっ素敵なて。計画を邪魔してくれちゃってさ。はい。今に戻った、今じゃない、今じゃないよ。今じゃないよ。びっくりした。戻った姿でも、あんなにエッチではないんだよな。あ、僕にドストライク入ってるだけで、ほーら、あ、いやー、いいですね。はい。あ、こんにちは。親父。ちょっと親父の死から目を背けておりますが。はい。はい。向き合わなきゃ。すまんな。これ以上一緒にいてやれそうにない。初めて見るお前の涙が俺への手向けと嬉しいやら悲しいやら。こんなこと言ってたっけ？ありがとうな。毎回気づきだな。おえおえってなっちゃった。うん。はい。乗り越えたところで、僕は乗り越えましたが、僕が乗り越えてもまだベレスが乗り越えてないんだわ。あー。
本当に僕も乗り越えたのかわからん。あら、ありがとうございます。ここはジェラルトの部屋か。あんな鎧ありましたっけ？主、まだ泣いておるのか。びっくりするぐらい、そういう時の涙って尽きないんですね。何しても思い出すんだよな。あんまり長く一緒に。はい、はい、乗り越えられてないということが証明されたことでね。僕がね。運命などではない。さもあらん。あの邪悪なる者たち。そうじゃ。これはミオ。ん？角弓の説。子を産む際にあいつは命を落としたとレア様は言っていたが、これは本当なんだよな。そしてあいつが自分の命と引き換えに産んだ赤子は、で、まあ一応レア様が言うには、角弓の説。母子ともに死にそうで子供を助けるために、あれしたと。あれでね。だったっけ？泣かない赤子なんて普通じゃないだろう。こっそり医者に見せると、脈は正常だが心音が聞こえないなどと。心臓の代わりに石入ってましたからね。飛竜の説2の日。石が代わりに動いてたのかな。赤子を連れてここを出ようと思う。石の心臓ならな。眼鏡なのかもしれん。あれだけ素晴らしい方だと思ったレア様が今では恐ろしい。わからないものが怖いですからね、人間ね。8の日、雨。昨日の火災を利用して。なんで親父が年取らないのかいまいちまだ分かってないんですけど。はい。いまいち分かってないのか、材料投げられたのめっちゃスルーしてるか、僕がいずれかですね。はい。あ、びっくりした。こんにちは。もう完全に眠る気持ちになっていた。はい。いいな、この努めて明るく振る舞うという演技。まだそんな気分になれるわけがないか。ジェラルト殿のこと、力になれなくてすまなかった。落ち着くまでここにいればいい。皆やレア様には適当に言っておく。そういうわけにはいかない。無理して気丈に振る舞うことはない。誰も先生を責めはしないさ。俺はな、先生。立ち止まらずにいられる者だけが強い人間だとは思わない。立ち止まって死者を悼むことができるのも人間の強さの一つだと、俺はそう思う。だがな先生、どんなに悲しくても涙はいつか枯れてしまうし、腹は減る。自分は何をするために生きているのか、その目的にすがって歩き出すしかないんだ。大丈夫、この選択肢ちょっと怖いんだけどなんかスッと刺されそうな気配を感じているんだけど、そんなことはないかな。目的？ 4年前、あ、よかった。スッと刺されなかった。俺もお前と同じ思いを味わった。誰よりも強かった父は、俺の眼前で首を落とされて死んだ。誰よりも優しかった母は、俺を残して炎の中に消えた。大事な仲間も、かけがえのない友も、俺は誰一人として救えなかった。死者の無念を晴らす。それがあの日、ただ一人生き残った俺のなすべきことだ。その意志が
再び立ち上がり歩き出す力を俺に与えてくれた。ジェラルト殿が亡くなった今、先生がなすべきことは何だ？やばいやばい。先生の中ではやばいやばい。やばいって。やばいって。一つだけ先生に重なっちゃいけないものが重なってるって。はい。はい。大規模な捜索を始めるとおっしゃっていた。すぐにとはいかないだろうが、近いうち敵の足取りもつかめるだろう。誰が何と言おうと、俺は先生に付き合うつもりだ。最後までな。さて、あやつの言うように心が決まっておるのかの。ここに来れば日記はいつでも読める。残りは後で読むがよかろう。マジでこのシーンでメガネつけてるの割と最高では？その目の表情が伺い知れない感じで。はい。わしがお主と共にあるのは、おそらくは。オティスは、どの時点で気づいてたんだろうな。まあ、ここではもう、出自が分かって、あ、はい、こんにちは。しかし、随分と会っていなかった。彼はガルグマクで一人の修道女に出会い、とか、一応ベレスは、レア様が怖いって言ってた親父のことを、チュキは持ってるんだよ。これでも、そのまま突っ走ってたよな。前世では、クロードのあれでは。うん、はい。はい。これ全然そういうことにはならないわけだけど、そこんとこどうなんですかね？何にも。自分の紋章はもしや母から受け継いだ？あ、これ聞いたことあんな。はい。お話中のところ失礼いたします。レア様、急ぎいいね、この、あなたの母親が私ので区切ってるの、めちゃくちゃミスリードさせてくる感じで非常に良かったですね。今は体を休め、心を静めることのみに専念するのです。あ、はい。それはそれとしてマジで、礼服、あれで、見える部分が少なくて最高の服。いいねぁ。ここでやめた方がいいかもしれんな。でも、見ちゃおうかな。先が気になる。はい。守護聖人セイロスは、かつてのこの季節に姿を現した。フォドラ中で巻き起こる戦火に心をセイロスじじいとして書いてるの本当にこのセイロスの頭上では白き者が翼をはためかせ戦いに赴く彼女同一人物ではこれ。はい。あ、いや、セイロスはその下に、はいはい。ジジイ別にセイロスじゃなかった。はい。その、フード被ってるのがセイロスなのかな？違うのかな？白き者はだって竜だから、竜というか、両方ともレア様とはね。はい。一瞬ジジイを出すことでジジイかなってなるのいいよね。かな？マジで僕は一体何ヶ月このゲーム遊んでるんだろう。まあそろそろ終わるっちゃ終わるけど、でもな、帝国ルートの島、はい。うん、すごい。ディミトリからお祝いの品が届いています。1月1日にしたんだ。めんどくさかったな。ディミトリの手紙を獲得しました。青獅子のブローチを獲得しました。いえい。このような夜更けに何を。ほう。盗み聞きか。いい趣味をしておるな。かわいいな、ソティスな。かわいいな。先生、今は静かに。ちょっと待って。状況についていけてない。
かを助けた魔導士じゃの。どこで後で見直せばいいか。いやー、やっば。復習と復習が重なるのはやばいだろうと思ってたけど、思った以上にやばポイントが速攻できてちょっとびっくりしました。それはいいんだけど、鼻が詰まって死んでしまう。いいか？よくないぞ。そんなに、爆速でヤバポイント来る？いいなぁ。選びてえなぁ。9時か。寝るか。もうそろっと。僕が寝るのにちょうどいいぐらいのアーカイブ時間になったのではないか。そのように考えています。でもどうしようかな。どっち絶対復習の時だを選びたいんだけど、気持ち的に。見たい。この先を見たいけど。ディミトレに抑えられるのかな？このような、エンテイとモニカがいるタイミングは、どこなんだよ、本当に。わざわざ出てきてくれたのかな？意図的に出てこないんだってあれば、間抜けすぎるので。復讐のこれ見たいんだけど、見ていい？今、いい？いや、ちょっと抑えてもらおうか。いやー、でも見てえな、復讐の時だ。理性が若干止めてくる。はい、あったんだ、理性。復讐の時だ。こ先生。上がってんじゃん。マジでここ重ね合わせちゃいけないものが重ね合うんだ。いやー、いいですね。楽しいです。ダメだって。奴らの企みを暴くことも。復讐の獣だよ。やばいよ。タレス様が助けてくれるなんて。最高、モニカ。めっちゃ感激。お主が死ねば我らの身の神秘が暴かれる。それを防いだのみ。それにマジで。お主には残っておろう。でも、クロニエ隊に戻ると、やっぱりちょっと、いや、クロニエ単体で出てきても、それはそれ、いやー、これ見てくれ、この、モニカの顔グラフィック。うるさいやつだ。お主には煩わしかった。お主は我らの最高傑作。でもこれって見たことあるけど、前も誰かと一緒に見たっけ？まあでも、園庭と一緒に、いや、誰かと見た気がするな。それこそ、果たして全てはやっと見つけた。今の流れ、行くぞじゃないのこれ。どう見ても。待って、出るな。もっと話を聞こうだとダメじゃないか。ちょっと待って。ちょっと待って。行くぞってソティスが止めるやつじゃないの？ねえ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 。ソティスが止めるも二人で出ちゃうやつじゃないんですかこれ。もっと話を聞こう。今を逃せば機会はない。ねえ。やろ？ネズミか。ネズミかじゃないんだよな。もうちょっと場所を考えて。やってもろて。聞いたところで何もできぬ。今までもこれからタレスさんあんま活躍したとこ見たことないんだけど、いやばい。さっきがピークみたいなとこあったような気がするな。夢？白チューム？あの探検は
剣と花束。探検？いや、違う。そんなことがあるはずがない。先生、撃つべきは奴らだ。俺の家族も、ジェラルト殿も、皆、奴らが殺した。ずーっと大切に持ってたんですかね。園庭の探検は、俺が持っておく。探検、落としてったのあ、イングリッドの誕生日だ。茶会したいなぁ。でも眠いからお祝いの花だけ送らせてくれ。ごめん。でもやりたい。いやできるか。やってみるか。行きましょう。どれだったっけ？ベリーティーってみましょうか。ありがとうございます。よろしくお願いします。あ、普通だった。かわいい。お菓子食べた。カヌレ食いてー。はい。お願いします。学校生活の思い出。キャッキャ。前回の戦闘、一緒に食べたい料理で一択だろ、こんなん。はい。で、紋章の夢、将来の夢、最も優秀だと思う仲間の話かな。あ、将来の夢の話しよっか。先生はいつから剣を習っていたのですか？はい。はい。私は5つの時からなのですが。考えを言う。キャッキャ。はい、これベレスしてんじゃないですか。僕はちょっとね、周りの柱になって、壁になって、ベレスとイングリッドの会話しているというところを想像しておりました。よかったですね。ありがとうございました。終了。ごちそうさまでした、先生。多分、おかげで楽しい時間を過ごせました。はい。かわいい。感謝。イエイイエイ。おー。あ、魅力上がんなかった。なんでや。落ち込んでる。ねえ。学試験やろっか。あれドゥドゥ。まだ足んないもしかして。なんだったっけポートル、あ、できるじゃん。かっこよ。ロボットじゃん。ヘルメットしてほしいな、これ。あれなんでできないんだ？あれレベル上がんなかったのか、あれ。うわー、マジか。がっかり。エリクスも上がっとらんし、アッシュ君も。あれー。ワイ無能では？そうだね。あ、いや。アネットが上がったな。そう、これ、バルキュリア。よろしくお願いします。はーよ。ありがとうございます。ごっそり上がったな。4って。助かりますけども。イングリッドもなってるよね。なってる。あと20超えてる人は、今んとこなしと、はい。ハッピー！あ！なれるじゃん。なってたわ。魔獣戦意外とレベル上がんなかったな。
騎士団ギルドを自由する。はい。やるか。はぁ。ちょっとじゃあ散策出て。どうした？泣きたいのならわしが話し相手になってやるぞ。頼む。急に素直じゃと調子が狂うの。まあよい。ほれ言うてみよ。よー。良さだったな。今のは良さでしたね。あ、レア様持ってこう。はい。良さだったな。誰だったっけ？レベル上げなきゃいけないの。毎回風呂に誰を風呂に連れ込めばいいか忘れてるんだな。とりあえず行くか。イカ様が得意なもの誰だったっけ？イカ様。これは明治か。死はファルコンナイトか。ファルコンナイト珍しい気がする。すごいな。あ、ペガサス乗ってるヒルダイ、グレモリーいや、これは、素晴らしい景色だな。いやー。めっちゃよ。よ。イングリッドいつから出してるんだろう。そろそろ呼び戻すか。ダメだ。スティーブさんが手切り突破してしまったりでよ。セーブして。まず、ハピが死ななくてよかった。っていうか、やり直したらあんなんどこで死ぬねんっていうぐらいさっくり終わってしまって。まあそういうこともあるよね。突然の死とはいえ、やっぱりお別れをやる時間があるのは、まあでも突然すぎるからない。なんかね、本当に。もっと、ああしとけばとか、こうしとけばとか、ずっといる気がしてしまうとか、あるんですね。おやすみなさい。いい夜をお過ごしください。なんか、言おうと思ったけど忘れちゃった。おはえー。